ゴジラマイナス 1.0 のやつね。で、え、ちょっと話し、話したけどさ、意見が違うね。多分、秀樹の思ったとこの部分って、思いっきりネタバレになっちゃうから、コンテンツがむずいよね。え、いいじゃん、別にネタバレだと思うんだけど。まあ、ネタバレ、まあ、いいでしょ、みんな。語ってほしいのは、どっちかというと、その、俺のゴジラの見方みたいな、その変わったゴジラの見方をちょっと語ってほしい。ストーリーいる？なんかさ、ゴジラのあの青い光でムキーンムキーンムキーンってなってあのシーンとかさ、うん、ゴジラがぶっ壊す、ゴジラのシーンがなんか醍醐味じゃん、ゴジラ。じゃあそれって写真でいいの？ゴジラの写真ずっと見てるじゃダメ？いや、動画の方がいい。じゃあゴジラの活躍するシーンばっか集めた動画だったらそれ見てればいい。見る見る見る。だってさ、ゴジラがメインな時点でさ、うんうん、なんか人間のさ、なんかどうのこうのってあんまり、でまあ庵野秀明のシン・ゴジラはなんかまあ庵野っぽさを見たいみたいな、あの字の使い方とかさ、カメラワークとかさ、うんうんうん、あとなんかすごい厳密な感じとかさ、うんうんうん、シン・ゴジラに関しても別に中のヒューマンドラマとかあんまり別にいらない、うんうん、俺の思ってた見ながらさ、うん、そうなってほしくないなみたいなのがあったやつがあって、それがよかったそうなんなくてってなったのよ最後。それは何？なんかすごく特攻隊であることとかをコンプレックスだったりするじゃない、きっと生き残ってしまって、うんうんうん、神木くんは、うん、っていう振りがあるじゃない、うん、でもう最後も行くんだと、これでそのままそういうなんか言ったらさ、インデペンデンスデーとか覚えてる、はいはいはい、インデペンデンスデーなんかもさ、こう最後にこう自分一人が犠牲になって世界を救うみたいなのあるじゃない、うん、でインデペンデンスデーがまさに特攻隊だよね、あのまま戦闘機でぶっ込んでいくみたいな、なんかそういうことにすんのかなちょっと思ったの、うん、なんか俺はそれがすごい嫌だったの、日の丸特攻隊を美化するみたいな、だからそうなったら嫌だなと思ったらそうなんなくて、やったと思ったっていう、うん、っていうネタバレね。でもネタバレっていうかきっとみんな思うよね、うすうすこれそのままストレートで特攻隊的にぶっ込んでとは思わないよね。どうなのみんな普通に。別にそこ俺どっちでもよかったかな。まあ行くよねとは思ったけど。行くけど、そのこのまま特攻隊的な感じになるのかみたいな、そのどっちみたいな。死んでも死ななくてもどっちでもよかったそこ。さすがゴジラのシーンだけを見てる人は違いますね。でその伏線もあったし、ね、なんか説明してるところも。で最後そのシーンが出て、ああ、まああれがねそうなったからできたんだって、うんうん、いやそれか、それはね、そこの説明の映像があったから脱出して生きてたことになんで死なんだよって思わない、うんうんうん、だけど浜辺美波が生きてたのはマジで納得がいかなくて、あの吹き飛び方で致命傷なわけないでしょって思うわけ、うん、あれさすごかったね、ブワーってね、あれでね、両腕か両足がなくなってたけど生きてましたなったらいいよ。ちょっと損傷が全然鼻新しく、なんか擦り傷で済みましたみたいな感じで、おかしいじゃん。そう、確かに記憶もあるしね、うん、あんな飛び方したのに。確かに、だからあそこさやりすぎて、だあれはさ視聴者騙したわけじゃん、視聴者に完全に死んだよねって思わせるための衝撃にしてて、であそこにもうちょっと整合性取れるぐらいの生きてたんだぐらいのダメージにすると、でも逆に視聴者が生きてるかもって思っちゃうっていう。でも生きてるかもならよくない、あれは生きてる人じゃなくて、でそれで言うと俺は完全にまさにもう生きてるわけない感じで死んだっていうふうにもう持ってかれてるから俺からの、もうよかったねみたいな。そうだって俺はむしろあの喪失を返せって思っちゃう。ああ、俺まんまと騙されたっていうかね、そう。いや俺もだからある意味騙されたけど、そのね、なんかいわゆる作品としての深みとか、いわゆるそういう面白さとか抜きに、もういいからめちゃくちゃになって生き返らせてくんないとか思う時あるのたまに。なんかそのハッピーさを重視したくなっちゃって。まさにそれじゃん。まさにそれなのよ。もうなんか生き返らせてくんないっすかみたいな、このもうドラゴンボール的な無茶を要求するみたいな。だからそれ言うやつにはさ、もう映画を語る資格ないよねっていう、う
え、だからさ、神木くんが脱出できたことは、その後に、あの時こういう説明があったっていうシーン、振り返りがあったじゃん。でもしかもあれはね、なくても読めたのよ。なんていうの、昔の仲間を呼んで、そいつが、お、これがなんとか戦闘機かって言った時に、ちょっとこう意味ありげに後ろをすごいこう。そうそう。でも、あれを神木くんにやるなら、うん、浜辺美波にもあれ必要じゃないって説明でしょ。そのそのね、あ、なんか場所当たりどころが全然変な、いい、なんか分かんない、草が生い茂ってたとか。確かに、なんかなんでそっちはなしゼロでこっちは1足す。確かに理由はあってもいいよね、うん、その貯水池とか、なんか水のとこにビシャン行ったとかな、水に行ったとかさ。そうそう、確かにくどいと思ったのかな、それは。だから俺最後になんか、そんな、せめてしんどいって言うて。せめてさ、神木くんが助かったからまだ良かったにして。あとね、あとた、ま、やっぱこれ本当になんとか理由付けしてほしいのが、そう、なんでゴジラはやたら東京に行きたがるのかっていうところなのよ。地方に行けと。来んなよと思う。東京大好きなんじゃん。そういうね、コンプレックスがあるんだろうけど。田舎者だっていうのがあるんだろうけど、田舎者、ゴジラは田舎者っていう。その例えば俺、描写としてその人間をつまみ上げて食って人間がうまいみたいなことだったら分かんのよ。うんうん、あれさ、でもシンゴジラではなんか説明ついたんだけど、なんで彼はなんか日本列島の電源が欲しいとか、そういうことなんかあった？シンゴジラもあんまりそこの伏線覚えてないんだよ。説明して聞いてんだよね、ゴジラがなんでやってくるのかみたいな、なんか原発っていうか、なんかこう電気が欲しいとか、なんか。ああ、原発ね。なんかあったよ。何かを求めてやってきてなかったっけっていう。なんかやっぱ俺、どっちかっていうとそこの理由が欲しい。その、なぜ人が生きてるかとかより、なぜゴジラはやってくるんだろうっていう。何か、結局壊すわけじゃん。いや、せっかく来たのに壊すわけじゃん。うん。なんでっていう。なんだったの？ゴジラのがやってくる理由みたいなのを、誰か知ってんのかな？だから俺はそのゴジラマイナス 1.0 に関してそういうゴジラのなんかストーリー性とか一切興味なかったから、うんうん、うん、おゴジラだみたいな、なんか少年のね、ゴジラっていう造形が見たいと。そのまあ、確かにあの VFX が話題だったもんね、あのショートとかね、その映像のね、うん、だから本当にまさにあれは確かに VFX で撮ったら納得いくわ。脚本とかは良くなかったんだねっていう。うんうんうん。でもさ、例えば全部にしたらどんな映画になったんだろうね。そのゴジラすげえみたいなのだけ120分やったらどうなんだろうね。あ、ゴジラ目線で撮ってほしいよね。なんか、ゴジラに GoPro ついてるみたいな感じです。ゴジラ側の視点から見えるだけで。うんうんうん。みたいな。ゴジラがね、なんでやってくるのかっていう動機とかも見えたらいいもんね。その秀樹がその映画の見方するっていうのがあって、で、俺も人のこと言えねえ映画の見方をまさにしてて、あの、Amazon プライムでも、こうね、何見ようかなとかってやってると、本当に結局何見ようかなで終わるのよ。うん、本当にどれだけの時間をそれで割いたか分かんない。もう、何見ようかなでもう2時間とか、あのこれまでの生涯で多分累計いってるじゃん、多分。でね、1個ね、ヒューマンキャッチャーとかいう映画があったの。それ、Amazon プライムオリジナル？いや、俺、映画、なんかまあ、ホラーっぽいんだけど、うん、で、ちょっとおもろそうだから、それを軽薄に見てやろうと思って。わかる。うん、もう、ポンって押して。で、もうね、落ちいったろっつって、もう、ブワーっつって。最後、もう、で、なんか、最初序盤だけ見るの。序盤見て、あ、このモンスター、このモンスターが出ましたね。はい。っていうことは、最後、このモンスターを殺すんだろうなとかって、こう、すげえ、こう、最初、行ってみるじゃん。どんどん飛ばしていくと、気になっちゃって、え？どういうこと？とか言って、戻るの。で、ちょっと、思ってたのと違ってるんだ。そう。で、また戻ったところから、え、なんでだ？これは今、結果、一本見てるっていうふうになってるのよ。これ、なんか、小説も一緒なの。小説も、ばーって見てって、最後の方見て、うんうん、うんってこれはって戻ってくるわけよ。だなんか、俺、それ好きなんだなと思って。なんか引っかかって戻るっていう。そんなやついるんだ。引っかかって戻ってみる映画の見方好きなんだよね。でもそれ効率良さそうだよね。どうかな。でも映画の種類によるだろうね。普通のヒューマン系はやんない方がいいかもな。あと俺トランスフォーマー好きだな。あ、そうなんだ。トランスフォーマーはさ、結構全体的に出てきてくれるからあんま飛ばさないんだよ。
結構すぐ人間の横にいるじゃん。ゴジラと違って敵対してるわけじゃないからさ。それもごめん、それもなんか見たいトランスフォーマーっていう造形をいっぱい見たいみたいな話してんの、それ。そう、トランスフォーマーが暴れるとこみたいな。そういうことなの。